では、ごゆっくりお楽しみください。次は、甘おいちごのバウムクーヘンを食べたいと思います。甘おいちご。果たして、どんな大人になるのかなぁ、これは。あ、開けた瞬間にいちごのいい香りがする。ここから見るとこんな感じになってます。バウムクーヘンの断面図は、まあ断面でもないかもしれませんが、どういう風になってます。見た感じはシンプルですね。いちごの香りしていますよ。ではいただきます。チャンネル登録よろしくお願いします。しっとりとした生地の中、いちごの甘酸っぱさをしっかりと感じることができて美味しかったです。しっとりとした生地と甘酸っぱさの相性は本当にいいですね。もっと大きなサイズで食べたいと思える安定品でしたので、こちらも添付させていただきます。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演武主お楽しみいただけましたが、もしそうでしたらチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。ではまた次回の演目でお会いしましょう。